つまいもメンチの作り方。まずさつまいもの皮を剥きます。そして一口大に切っていきましょう。そしたら水の中に3分間浸していくよ。3分がふんわりラップをかけレンジに入れてください。 600W で6分。そしたら玉ねぎをみじん切りにしていきます。さつまいもは熱いうちに潰しておいてね。そしたら玉ねぎを炒めていきます。で炒め終わったらひき肉と調味料を加えます。調味料はこちら。そしたらさっき作ったやつとさつまいもを合わせていきます。そして成形をし衣をまとわせたら揚げ焼きにしていきましょう。で少ない油で揚げ物ができるからみんなもやってみてね。で中を確認して盛り付けたらさつまいもメンチリチュー。詳しくはコメント欄から本編へ。